ットボールファンの皆さん、こんにちは。フレンドリーマッチをお送りします。解説は中西哲夫さん、実況はジョン・カビラでお送りいたします。中西さん、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。中西さん、今日の試合どう予想されますか？まあ、両チームともタレントが揃っているんで、非常に激しい試合が予想されますよ。なるほど。ここで両チームの選手入場です。アルゼンチン対ブラジル、この勝負は見ものです。スターティングラインナップをご覧ください。まずはホームのアルゼンチン、続いてアウェイのブラジル、画面ではこの試合の予想フォーメーションを表示しています。キックオフで試合がスタートしました。サポーターの期待に応えるプレーを見せてほしいですね。再び取り返す、リバウド、中に入れる、さ、よくしのいだ。ベーロン、前方へ、おっと、これはファールじゃないんですか？チャンスです。これはファールを取ります。ゴールポスト直撃、クリア、頭で落としてリバウド、前前、5分過ぎました。取り返した、9番、力強い、お、左サイドに送った、ロベルト・カルロス、速攻、外、入れさせません。右サイドに送ります。アルゼンチン、ここはしっかり繋がないと、ゆっくりと激しい奪い合い、9番、戻って受けます。ズバッと打った、ちょっとイージーすぎたか。10分過ぎました。逆サイドに展開、スピードありますよね。セーフティーに行きました。じっくりとパスマ、ここでカット、ベーロン、ここでニアサイド、奪い返す、左へパスを通します、縦に出します。前半15分、来たが惜しくも外れました。アルゼンチン、ゴールシーンが待ち遠しいですね。中西さん、サポーターの応援にも熱がこもってますね。同点か、止めた、カフー、怒涛のようなドリブル、素晴らしい、おっとセンタリング、おっとボレーシュート、ゴール、ブラジル、ここで先制点。さあ、もう一度見てみましょう。ブラジル、しばらくは大事な時間です。スライディング、いいカバーリングです。右へ回す、20分経過、ビバス、前に送って、アルゼンチン、ゆっくり回します。バティストゥータ、素晴らしいス、オッドセンタリング、クラウディオロペス、キーパーの正面です。エメルソン、前方へ、おっと右サイドへ送った、おっとセンタリング、
ヘッドでクリア。ロベルト・カルロス、うん、キーパー正面。25分経過。ロベルト・カルロス、これはいけない。イエローカード。イエローで助かりましたよ。熱くなるのはまずいですよ。壁は5枚。ここは集中どころでしょう。あっと、直接狙った。これはジャストミートできない。いいですね、迷わず狙いに行ってますね。さて中西さん、はい、ブラジル攻撃が左サイドに偏っています。空いたスペースには気を配ってほしいですね。守りきった。前半30分経過。デーロン、センタリング、ヘッドで押し返す。エメル、前へ、左へパスを通します。チャンスですね。これを足元に当てたと、ここで折り返した。入れさせません。デーロン、輪にボールを送る。頭でバティストゥータ、持って上がる。オットループシュート。アルゼンチン同点ゴールを決めた。ただいまのゴールシーン、今一度ご覧ください。アルゼンチン対ブラジル、面白い展開になってきました。前半35分をすでに過ぎました。ここはしっかりつながないと。前、ビバス、デーロ、うわ、抜かれた。ルシオ、前に送って出た。さて中西さん、はい、ここまでのボール支配率はアルゼンチン 45%、 ブラジル 55%、 両チームボール支配率では互角ですが、いかがでしょう中西さん。はい、まずボールをしっかりつなぐことを考えてから、雑なプレーにならないよう注意すべきですね。とここで折り返した。9番コントロールしています。これはゴールラインを割った。前半終了まであと5分。ロナウジーノ、右へ、カフーン、前方へ、力強いド、リバウ、どうするのか。ディバス、前へ、手元の時計ではパスの精度が高いですね。前へ、チャンスですね。ここで笛です。前半終了、アルゼンチン同点のまま前半を折り返します。前半戦を振り返ってみましょう。まずはこの画面から。この試合初めてのチャンスはアルゼンチン。前半4分、アルゼンチン、これはもったいない。ではこれはいかがでしょう。前半15分。さて中西さん、はい、アルゼンチン同点に追いつきましたが、そうですね、もっと早い展開の攻撃を意識してほしい。さあ後半戦が始まります。流れを引き寄せるのはどちらでしょうか。エメルソン、巧みなボールコント、スペース止めた。バティストゥータ、縦に出します。ここはしっかりつながないと。攻撃を組み立て直します。どう展開するのか。カフーン、前に送って、ブラジル、ゆっくり回します。ロボ上げた。後半5分経過しました。ジウベウトシウバ、縦に出します。
ヘッドでつなぐ。アジャラ、カット、ロナウジーン前方へ、いいか、弾いた、クリア、頭でつなぐ、右、シメオネ前へ、キリゴンザレス。後半10分が経過しました。守りきった、ヘッドでつないで、シメオネ前にボールを送る、前線へ、落ち着いてパスを回す。アルゼンチンゆっくりと再び取り返す。ワンタッチ、しかしカット、センターに戻します。ロナウジーヌ縦に出します。後半15分経過、9番仕掛け、ここにパスが通る。ロナウジーヌ、サムエル前に送って、アルゼンチン、うっと、インターセプト。さあここで、おっと、これを前へ、さあよくしのいだ、バティスト、いきなり打ってきた、これが決まった、ゴール、アルゼンチン、ここで逆転。ゴール裏すごいことになってますよ。ただいまのリプレイご覧いただいております。アルゼンチン、このリードを絶対に譲らないためにも集中しなければなりません。後半、後ろからの指示がいいんですかね。今日はポジショニングが非常にいいです。速攻、抜群のキープ力、行く行く、タッコ取り返した、サムエル止めた、クラウディオロペス前へ、セーフティーに行きました。ゆっくり回し、しかしカット。後半25分経過、ブラジルなかなか得点できませんね。中西さん、はい、ボールを支配していても勝てない時があるんですよ。これもまたサッカーですね。止めた、デーロ右へ回す、いいですね、不十分なクリア、ロベルト・カルロス、ヘッドでつないで、もう一度ロベルト・カルロス、浮かせたボール、これが通った、カフーン、ニア、あっとヘディング、これはキーパー真正面。後半30分経過、ベーロン、おっと激しいタックル、クラウディオ・ロペス、この時間帯でも全開ですね。ベンチの外にボールが出ました。選手の交代が行われています。クロスが上がった、ゴール前、ここから打ってきた、チームを冷やしましたね。あと10分です。さて中西さん、はい、アルゼンチン左サイドを攻め込まれています。外で張ってる選手があまりいないので崩されてるんじゃないですかね。ここでカット、シメオネ縦に出します、おっと前方に、はたいた、チャンスですね。オルテガ、怒涛のようなドリブル、この時間帯でも全開ですね。ゆっくりとボールを回す、ヘッドで押し返す。すでに試合時間は85分が経過しています。クレベウソン、ロナウジーヌ、素晴らしいスピード、あっと前に出した、狙ってきた、ここでロベルト・カルロス前に送って、ロナウジーヌ
これが通れば面白い。チャンスです。ロビングカット、ディバス切り込んで、ホイッスルが鳴りました。試合終了です。アルゼンチン息の詰まる熱戦を制しました。今日の試合を振り返ります。まずはこの画面、この試合初めてのチャンスはアルゼンチン。前半4分、これはもったいない。このプレー前半15分。大変残念ですがお別れの時間になりました。本日の解説は中西哲夫さん、実況はジョン・カビラでお送りしました。中西さん、どうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました。それではフットボールファンの皆さん、またお会いしましょう。さようなら。